ニュースをお伝えします。採掘工業部門で生産成長の準備に拍車をかけています。プンニョン鉱山では浸水溝の復旧と坑道永久化、工程別設備の修繕整備、選鉱場の能力拡張、新しい付箋機の増設などに力を入れています。山農鉱山でも引き続き生産を伸ばしています。運波、四乳、春山などの鉱山でも採掘設備の技術管理を綿密に行い、健康の生産とともに新しい採掘場の展開、予備採掘場の確保、近代化など生産の能力拡張に励んでいます。キムチェク工業総合大学で人材の養成に第一の関心を向けています。科学技術の発展を指導する中核の役割を果たすよう、各学部を研究タイプの学術単位に変えて、教員研究員が教育と研究を同時に進め、学生と大学院生が専攻学習と科学研究に積極的に加わる条件を築いています。学生の探究能力と応用能力を高めるための研究タイプの授業及び学習方法を編み出し投入するために努め、教育条件と環境を一新しています。これとともに国家最優秀科学者技術者、2月16日科学技術賞受賞者、学位学職取得者を増やすための方法を探し出し、積極的に実践して教員の陣容を絶え間なく固めています。各地の有機質複合肥料工場で良質の複合肥料を量産しています。平穏愛国複合微生物肥料工場では群に豊かな泥炭を主原料とし、いろいろな堆肥を利用して多量の複合肥料を生産しています。新義樹市有機質複合肥料工場では春の営農期に入って日程計画を明白に立て、毎日良質の有機質複合肥料を量産して共同農場に送っています。各地の有機質複合肥料工場でも地力培養に良い有機質複合肥料の生産を本格的に進めています。多くのところで建物の屋上に太陽熱ハウスを設置して実益を得ています。平壌歯科衛生用品工場では生産職場の建物の上に2棟の太陽熱ハウスを設けて高級野菜を生産しています。土壌を利用しない栄養液による栽培法と水耕栽培技術を駆使したハウスは総合制御システムで管理されています。またハウス内に数十立方メートルの水槽を作ってナマズや熱帯フナ、川鯉を飼っています。最高の良い位置に太陽光パネルと太陽熱給湯器を設置して、ここで生産される電気と湯を作物の栽培とハウスの経営管理に効率よく利用しています。7日キューバのプレンサーラティーナ通信がホームページにフィデルとキム・イルソン偉人たちの対面35周年という特集を組みました。ホームページは偉大なキム・イルソン主席が訪朝したキューバ革命の最高指導者フィデル・カストロルス同志とラウル・カストロルス同志、国際主義戦士エルネスト・チェ・ゲバラ同志と対面する写真、偉大な金正日総書記がフィデル・カストロルス同士と対面する動画、敬愛する金正恩総書記がミゲル・マリオ・ディアス・カネル・ペルムデス同士と共に朝鮮人民軍騎乗兵を採掘する写真などを載せて、キューバと朝鮮の友好関係が両国の歴史的指導者たちの意思と業績に基づいて引き続き発展していることについて詳細に伝えました。以上でこの時間のニュースを終わります。新ヨンイルがお伝えしました。こちらは朝鮮の声放送です。ミョヒャンサンをご紹介します。ミョヒャンサンは奇妙さと壮大さが調和する名山で、朝鮮の六大名山の一つ、朝鮮八景の一つに数えられています。11世紀初めから山陽が奇妙で香りが立つ美しい山という意味から妙高山、ミヤン山と呼ばれました。天下の絶頂なすミヤン山は平安北道、平安南道、茶岩道の境界点にそびえるピロミネを主峰として375平方キロメートルの広い地域にまたがっています。標高は1909メートルです。
ヨヒャン山は壮大な峰々と奇岩、深い渓谷と断崖、氷河から水と多くの滝、うっそうとした森や芳しい花の香り、涼しい影を作る夏の濃い緑、秋の美しいもみじ、冬の雪景色、これに鳥のさえずりや小川のせせらぎなどが相まって、どこを見ても景観に優れています。ヨヒャン山には約1200種の植物が育ち、290種余りの動物が生息しています。登山観光地、見学地として立派に作られたヨヒャン山には、ヨヒャン山歴史博物館、登山キャンプ場、ハイキング宿営場、ホテル、高専場、休憩施設をはじめ、観光客とキャンプ生向けの施設がたくさんあります。ヨヒャン山には美しい自然環境とマッチして建てられた国際寸前展覧館があります。ここには各国の当主と国家元首、各階層の人から、偉大なキム・イルソン主席と偉大なキム・ジョンイル総書記、訪日の女性英雄キム・ジョンスク女子、敬愛するキム・ジョンウン総書記に贈られた贈り物が展示されています。誰もが感嘆する偉人称賛の宝庫である国際寸前展覧館があって、ヨヒャン山の名は一層広く知られるようになりました。ヨヒャン山をご紹介しました。その日のことが忘れられません。セップルスポーツ団の監督、ジョ・インチョルさんのお話です。うちの訓練所のロビーには一枚の写真が掲げられています。フェップルサッカーチームの監督と選手の熱狂的な拍手の中、明るい笑みをたたえる敬愛する金正恩総書記の写真です。その写真を見るたびに、サッカーの発展のために注いだ総書記の労苦が思い出され、総書記にまみえた栄光のその日がよみがえります。702年2013年4月29日のことです。この日、キム・イルソン競技場では金正恩総書記の臨席のもと、万元で主要スポーツ競技大会男子サッカーの決勝戦がありました。最初から終わりまで試合を観戦した金正恩総書記は、青年同盟スポーツ団にサッカーチームを組むことを教え、直々フェップルとチームの名を付けました。こうしてフェップルサッカーチームが生まれましたが、私は監督に任命されました。監督と選手皆は新しいチームを強豪に作るため猛訓練をし、当年7月の全国的な男子サッカー競技で優勝しました。喜びを抑えきれず、私たちは金正恩総書記に手紙を送りました。とはいえ、総書記が直筆の返書まで送ってくれるとは夢にも考えませんでした。国のサッカー熱風を巻き起こす上で、消えない松明になれと書かれた返書の深い内容を吟味し、私たちは国の名を馳せる決意に燃えました。返書をもらって間もなく、私たちは総書記の発案によるサッカー試合に出場しました。この日、競技場に出た金正恩総書記はフェップルチームを応援するとし、私たちを励ましました。総書記に見守られる中、私たちは不屈の精神力を発揮して試合に勝ちました。試合が終わると幹部団を降りてきた総書記は、私と選手の手を一人一人握り、試合に勝ったフェップルチームの選手と写真を撮ろうと言いました。記念撮影が終わると、総書記は国際競技で連戦連勝し、党の信頼と期待に報いるものと信じると言いました。あれから数年が経ちましたが、今もその日のことがありありとまぶたに浮かんできます。私は金正恩総書記の恩情と信頼をいつも忘れず、フェップルチームが国のサッカー熱風を巻き起こす上で先駆けになるよう情熱の限りを尽くすつもりです。フェップルスポーツ団の監督、ジョ・インチョルさんのお話でした。